はい、皆さんこんにちは、レナです。今日は愛知県の知多半島にいます。ここに有名な和牛があります。知多牛と言います。今いる場所は森牧場というお店で素晴らしい知多牛が食べれますので、今からランチで特別な知多牛を食べたいと思います。行きましょう。すごいね、外観がなんか料亭みたいな。ああ高級ね。なんかあのスペースも広くて、昔ながらの日本の建物がたくさんあって、ね、書いてます、これ森牧場。これなんだろう、ステーキ食べてます。いやでもこうだよ。うわおお、すごい、ほんと旅館みたいな感じだね。レストランっていうよりは旅館だよね。お履き物を使えてしまいますので、お母さんお鍋で。すごいね、すごい個室でおしゃれだし、あと個室ですね、広っ。うん、まあ、今日は2人だけど4人用の個室かな。普通に6人でも食べれそうだね。6人とか7人、8人でもいけそうだ ね。このホットプレートだよ、牛の上に牛を焼くって感じだよ。鉄板すごいじゃん牛の、かわいそうに感じるね面白い。はい、あの個室に着きました。本当にめちゃめちゃ雰囲気が良くて、で今からは今日はコースを注文したので、あの名前は知多牛ヒレコース、もサラダとあとは牛のたたきって言われたけど、これ来ました。本当に美味しそう。あの大根が乗ってて脂身がたくさんありそうな、ちょっと待ってて、あこんな感じでいいんじゃない、結構いい感じだと思う。全然辛くなくて、大根があのすごいその醤油の甘さがあって、お肉が口の中で溶けるみたいな感じで、本当になんかあの優しいお肉の甘さがあって美味しい。今日は特別なランチだから、可愛いイヤリングとかあのネックレスとかをつけたんだけど、気づいてた？気づきましたよ。あの全然褒めてもいいよ、たまには。素敵素敵全然ダメだねこれちなみにいつもあの時計を提供してる、これノードグリーンという時計会社が新しく出しているジュエリー、このローズゴールドが大好きで、だからローズゴールドの時計に合わせてすごいシンプルな北ヨーロッパのデザイン、全部の時計ももっと欲しくなるし、ジュエリーもあのいろいろそのラインナップを見て、あこのピアスが欲しい、でこれの小さいバージョンとかもあるから、あそれも欲しいなと思って、もう全部欲しいって感じで、本当にそのシンプルなエレガントなデザインが本当に素敵すぎて、今は11月28日までに特別なブラックフライデーキャンペーンのもあるので、最大 40% オフで買うことができます。で私たちの視聴者限定に 15% オフのクーポンコードもありますので、それ重ねて使うことができます。詳しい情報は概要欄に載せておきますので、そこで詳しくチェックしてみてください。例の状態に焼けましたら鉄板の上で切って焼いてお召し上がりください。はいはい、いろいろ来ましたよ。コーンスープは次に来て、多分熱いと思うよ。うんうん、あでもすごいクリーミーで甘い、両方ちょっと焼きたいと思います。お肉はここで焼くのかな。これヒレ肉、もうちょっと真ん中にしないと。いやこれもう炭火で焼いてあるから、ね、ちょっと温めながらもう切って食べてくださいって言って。ああ OK、 だから焼かなくていいの。わかりました。おおすごいこれも切ってやったほうがいい。カラフルでめっちゃ綺麗だね、本当に。すごい美味しそう。アスパラ、オニオン、ジャガイモ、パンプキン、あとはニンニクと、あのなんかのマッシュルーム的な。うん、あと匂いも美味しくなり始めたよ。肉が本当すごいんだけど。
分厚いよね。うん、すごい。これはステーキだね。しかもロースじゃなくてヒレだからさっぱり食べれるし。ちょっとじゃがいも半分に切っておいた方がいいんじゃない？こう。じゃあお肉切ってみる。あ、すごっ。肉を食べます。これ焼肉ソースみたいな感じかな、ステーキソース的な。うーん、わ、すごい柔らかい。焼き具合が完璧で、本当に中はまだすごいジューシーで、うん、でこのソースもすごく抜群に相性がいい。野菜も焼けてきたね。もうじゃがいもは特になんか美味しそうだね、これ。カリカリに表面が焼けて、ね、めっちゃ美味しそう。かぼちゃも超甘そうだよ、トロトロの。あ、そうだね。で、ネギもなんかいい感じになった。全部美味しそうだね。これは、お肉のソースで。もうホロホロの熱々の、はい、かぼちゃもできたし、本当にクリーミーそうな感じはするね。ポン酢にこう。うん、本当にクリーミーで、ちょっとだけ、焦げの風味をする。完璧、美味しい。じゃあ次にはこれ、ポン酢でお肉をドボーンとして、美味しそう。焼肉のタレじゃなくてポン酢ですか？ポン酢で美味しい。めっちゃさっぱりしてるから、うん、とろけてる、ね、口の中でこう柔らかいって感じで、本当にこのポン酢さっぱりというか、そのレモンの風味があるからめっちゃ美味しい。気をつけないとマッシュルームが小さくなるよ。それ以外の野菜は大丈夫だけど、めっちゃなくなったよ。じゃあお肉をここちょっと焼いて、お、すごい。この音だけでご飯食べることある。この焼肉のジューっていう音だけでご飯が進む。あ、なんかもうなん全部が美味しそうな匂いだし、音だし。じゃあちょっと塩を振って。もう一番美味しいでしょ、絶対に。で、ご飯にのっけて。あ、こう。うん。塩が一番美味しいよ。シンプルですベスト。社長、ちなみにとろろご飯ができます。とろろ飯できるけど、やらなくてもいいと思う。さっき食べたけどめっちゃ美味しかったよ。ちょっと見てて、ネバーっとするよ。もうだいぶネバーっとしてるよ。 それが美味しい。私のお口に合わないと思いますよ。よくさ、牛タンととろろと飯一緒に食べたりするからね。だいぶとろろろろしてるよ。そのままのご飯の方が美味しいよ。お肉と白いご飯で。いろいろ焼いたけど、はい、何？私は動画を撮ってる間にタカがバンバン食べてるよ。このこの中のリング、めちゃくちゃ美味しい。この中のリングもなんかいつの間にかなくなりましたよ。ドーナツ形式になりましたね。レナが動画撮ってる間に俺がパクパク食べたらぶち切れられました。さっきやめてほしいよ。まだ食べてないものがあるよ、一個。これだよ。ホタテ、ホタテで、めっちゃ大きいの。トングちょうだい。これが私のホタテ。これ、これは美味しそう。絶対にホタテはもうできたよ。あ、できました。うわ、めっちゃいい色に焼けたね。あ、そうそうそう、できたできた。じゃあ、うわ、うまそう。はい、これ、ちなみにさっき塩振っといたから、振ったんね、足りるかな。いただきます。熱っ。あ、うん、すっごいしっかりしてるお肉らしい。濃厚というか、すっごいホタテって味だよ。めっちゃ美味しい。塩加減はベニルとレナのやつとレナのやつだね。おい、
全部レナのやつ。デザート来ました。うん。え？何？今掘りごたつってことを気づいたよ。ずっと掘りごたつ。やば。1時間以上ずっと正座してたの。いや、まあ足を組んで座った。うん。俺も一番なこういう座敷来ると一番先にチェックするのは掘りごたつかどうかで。はい、デザートが来ました。んー、あんま厚みのメロンかもしれない。愛知県って厚み半島メロンがすっごい有名だから。今シーズンじゃないよね。今シーズンかな、違うと思うよ。メロンのシーズンっていくだろ。秋だっけ、冬だっけ、夏だ、夏だっけ。夏だと思うよ。もうこれすごい甘くて柔らかくて美味しい。はい、最後のチョイスはアイスクリームかホットコーヒーかアイスコーヒー2回デザート。レナはアイスクリーム、俺はアイスコーヒー、ホットコーヒーね。あ、間違えた。そう、ホットコーヒーもうお腹いっぱいで頭もあんま合わなくなってきた。すごい、ごちそうさまでした。あ、美味しかった美味しかった。皆さん、この知多半島に遊びに来る人は森牧場でぜひ食べてみてくださいね。ではこの動画はここで終わりにします。楽しかったならぜひいいねボタン押してくださいね。チャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次の動画でも会いましょうね。バイバーイ。